これってやっぱりヨシアだよね。マフラーなんかしちゃって、何カッコつけてんだか。ちゃんとご飯とか食べてるのかな。やっぱりヨシアはリベールのどこかにいる。空賊たちと協力しながら何かをしようとしている。でもだったらどうして私たちを頼ってくれないの。ヨシアのバカ、軍の基地を襲撃するなんて無茶なことをしちゃって。こんな冷たい、出会った時みたいな目をして、それにどうして僕っ子なんかと仲良さそうに映ってるわけ。エステル、知らねえ。なんだ、ここにいたんだ。フラッといなくなるから心配しちゃったじゃない。どうしたの、乗り物酔いでもした？あ、うん、心配しないで。体調が悪いわけじゃないから。そっか。はあ、今日もいい天気ね。こんな穏やかな空の下で怪しげなことを企んでいる連中がいる。まったく馬鹿げた話だわ。うんね、エステル、一人で無理する必要はないのよ。え？記者さんたちの話が何だったのかは聞かないけど、今のあんたには頼っていい仲間が何人もいるわ。もちろん私も含めてね。もちろんあんたが一人で心の整理をつけるのもいいわ。ただ私たちは全員あんたの力になりたいと思ってる。それだけは忘れないで。知らねえ、私話はそれだけよ。ボースに到着するまではまだまだ時間はあるけど、途中でロレントに着陸するときはちゃんと席に戻るようにね。うん。頼るか。ちょっとみんなと話をしてこようかな。なるほどね。いや、実は記者の諸君がエステル君を訪ねてきたのさ。その後彼女の様子が変だったから、何の話だと思ったんだがやっと疑問が氷解したよ。うん、ああ、それでオッケーだ。王国軍に報告することはない。どうせ彼あたりは全部予測していただろうからね。うん、
僕の読みも大したものだろう。いや、実はかなり適当だったんだが、まさに瓢箪から駒だったみたいだね。わかったわかった、そう怖い声を出すものじゃない。いずれにせよ、例の準備は帝都に帰還次第始めてくれ。ああ、できればあの人を割り込ませる方向で。よろしく頼むよ、親友。まさかミュラーと互角に渡り合えるとはね。さすが結社の元エージェントといったところか。しかし、僕の読みが当たっていたということは。何が当たってたの？エステル君。何よ、こんなところでひそひそ話なんかして。って、あれ、オリビエ、誰と話してたの？何のことだい。この僕が君以外の女性とこんなところで密会をするとでも？おかしいわね。あんたが誰かと話していたのが聞こえてたんだけど。参ったな。独り言を聞かれてしまったか。え、独り言？独り言というのはちょっと語弊があるかな。その昔、僕が主役を演じた舞台のセリフを口にしていたのさ。舞台のセリフって、なんでこんな場所で？目的地のボース地方はエレボニアに最も近い場所。そこへ向かうにつれて、郷愁の念に駆られてしまってね。ありし日の切ない思いが、口からこぼれ落ちてしまったのさ。そうだったんだ。とか納得すると思う？ギク。どうもオリビエって怪しいところが多いのよね。前にも、父さんとこそこそ何か話し合ってたみたいだし。そろそろ本当の目的を教えてくれてもいいんじゃない？まさか君からそんな風に突っ込まれるとは。成長したね、エステル君。みんなに鍛えられたからね。それで、話すの？話さないの？話す代わりに、君を少し安心させてあげよう。今はそれで勘弁してほしい。え？例の空賊団の飛行艇だが、多分あれが奪われたことは大した問題にはならないだろう。え？前にも言っただろ？空賊団のメンバーが元エレボニア貴族というのは帝国にとっては耳の痛い話だ。だがリベールにしても不戦条約を締結するためにはことさら問題にしたくない。その意味では空賊艇がこのタイミングで奪われたことは火種の一つが消えたことになるのさ。そういうものなんだ。まあこれで空賊たちが懲りずに略奪でも働いたら話は別だがね。どうやらその心配もなさそうだ。確かに、ヨシアがついてるんだったら略奪なんてさせないだろうし。どうして空賊たちが略奪をしないってわかるわけ？エステル君の方こそなんで確かになんだい？さてと、僕は席に戻るとしようかな。エステル君も一緒に来るかい？遠慮しとくわ。ねえオリビエ、一つだけ聞いてもいい？なんだい？私、オリビエについて知らないことがいっぱいあるけど、それでも仲間としてすごく頼りにさせてもらってる。たとえどんなことがあっても信頼できる人だと勝手に思ってる。そういうのって迷惑かな？あ、何よ、目を丸くしちゃって。
いや迷惑だなんてそんなことあるわけないだろ。君の愛と信頼に応えるべく、これからも精進させてもらうよ。愛はないんですけど。でもありがとう、オリビエ。どういたしまして。それでは僕は失礼するよ。も見抜かれてたか。やっぱりそうなんだ。わがまま言ってついてきたのに、私何の力にもなれなくて、リンちゃんのことも引き止められなかったし、私やっぱり足手まといだよね。ティータ、バカね、そんなこと気にしてたの。私は悩んでいるっていうよりはちょっと混乱してるだけだから。他の人に頼っても何の解決にもならないから。だから今はちょっと一人で考えさせてほしいんだ。お姉ちゃん、私が今お姉ちゃんの力になれることってないの？もちろんあるわよ。はい、お姉ちゃん、やっぱり落ち着くわね。あったかくてすべすべで、なんとも絶妙な抱き心地じゃの。はあ、エステルお姉ちゃんでも。私ティータがいてくれて助かってるよ。もちろん機械に詳しいとか専門的なことに関してもだけど、ティータが笑ってくれるだけで頑張ろうって気分になれるのよね。え、レンだってティータと一緒に楽しそうに遊んでいたじゃない。ひょっとしたら私たちを騙す演技だったのかもしれないけど、でも全部が全部嘘じゃなかったと思うんだ。きっとあの子に届いてると思う。そうなのかな。だったらようやく笑ってくれたわね。うんうん、やっぱたまに見せるベソかいた顔も可愛いといえば可愛いんだけどね。もうお姉ちゃんたら。ありがとうお姉ちゃん、そんな風に言ってくれて。私そろそろ席に戻るね。うん、また後でね。
エステルさん。クローゼ、こんなところにいたんだ。はい、いい眺めだったので。エステルさんの方はまたお散歩みたいですね。あ、うん、なんとなくね。ヨシアさん、どうかなさったんですか？え？どうして？やっぱりナイアルさんたちの話はそういう内容だったんですね。鎌かけられた？これでも女王候補ですから。駆け引きの類はちょっぴり通じているんです。はぁ、叶わないわね。うん、確かにヨシアの話だったわ。ヨシアさんは無事で、しかもリベール国内にいる。でもそれを素直に喜べない何らかの事情がある。そんなところでしょうか。当たりました。クローゼ、洞察力良すぎだってば。十分立派な女王様になれると思うんですけど。恐れ入ります。でもよかった、ヨシアさんはご無事なんですね。それが分かっただけでも嬉しいです。うん、私もそれは嬉しいけど。エステルさん、ダルモア市長逮捕の時、市長が銃で脅した時のヨシアの態度覚えてる？はい。ヨシアが今あの時みたいな目をしてるって言ったら、クローゼどう思う？ごめんクローゼ、ちゃんと打ち明けられないのに思わせぶりなことを言っちゃって。いえ、いいんです。エステルさんの悩み少し分かった気がしますから。そっか。それとは別にね。え？大したことじゃないのかもしれないけど、こっちが散々心配してるのに女の子と一緒ってどう思う？あ、その子の年齢は？私たちと同じくらい。なんだかこう納得のいかない気持ちが湧き起こってきますね。そうだよね。やっぱり納得いかないよね。ええ、もちろんです。ヨシアさんたら一体何をやってるのかしら。まったくもう、小一時間問い詰めてやりたいわ。ありがとうクローゼ、ちょっとだけ気持ちが楽になった気がするわ。どういたしまして。お役に立てたのなら嬉しいです。気持ちの整理がついたらみんなにもちゃんと話すから、それまで待っててくれる？はい、もちろん。それでは私そろそろ席に戻りますね。うん、また後でね。Thank you.
エッセル、どこに行ってたんだ？あ、うん、ちょっと風に当たりにね。そうか。そういえば次に着陸するのはロレントって町らしいが、確かお前さんの家があるんじゃなかったか？あ、うん、正確に言うと町中じゃなくて町外れに家が建ってるんだけどね、父さんのこだわりだったみたい。ほう、そうなのか。しかし旦那が建てた家ってことはさぞかし粋な佇まいなんだろうな。どうなのかな。粋かどうかはともかく住み心地はいいと思うけどね。私と父さんとお母さんとヨシアの思い出が詰まってるし。そうか。やだな、ジンさん、そんな顔しないでよ。ロレントで降りるんだったらジンさんを招待するところだけど、またの機会ということで。ああ、そうだな。ところでエステル、ボースって町に着いたら俺の稽古にでも付き合わんか？え？突然どうしちゃったの？オートじゃ眠らされちまってろくに働けなかったからな。なまった体をほぐしたいんだ。ジンさんの稽古相手が務まるかどうかわからないけど、私でよければ喜んで。おう、よろしく頼むぜ。さてと、特にやることもないし、一眠りさせてもらおうかね。ボースに着く前にロレントを経由するから割と時間はあるわよ。散策するなり席で休むなり好きなようにするといいわ。エステル、どうした？あ、うん、飛行船に乗ってると船内を散策したくなるのよね。座席に座っているだけだとなんか落ち着かないっていうか。お前らしいぜ。それにしてもご苦労だったな。え？これまで結社が起こした事件についてだぜ。ルーアン、サイス、オートと立て続けだったそうじゃねえか。ああ、うん、アガットたちの方こそ情報部の残党を調べるために各地をいろいろと回ったんでしょ。ご苦労様。ま、俺たちの方は足を使ったくらいだけどな。しかし次はボース地方か。今度は何が起きることやら。うん、何も起こらないのが一番だけど、そうもいかなそうだし。ああ、とりあえずボースに着いたら空賊どもの調査でも始めるか。え？何を驚いてやがる。連中が結社の手先っていう可能性はゼロじゃねえだろう。お前が言い出したことだぜ。あ、うん、そうだけど、よくよく考えてみたらその可能性は低そうかなって、うん、ほら、私って何回か連中とやり合ってるし、結社の手先になるほどの悪党じゃないかなって。ま、いいけどな。詳しい話はボースに着いたらルグランじいさんから聞けるだろう。うん、そうね。次に着陸するのはロレントのようだね。天然素材を使った郷土料理をもう一度堪能したかったが、まあ次の機会に見送ろうか。そろそろグランセルでは不戦条約の調印式に参加する
外国の方が来訪する頃ですね。つつがなく終わってくれるといいんですが。もうすぐロレントに到着みたい。目的地のボースはその次だからもうちょっと時間がかかるよね。お待たせしました。まもなく本線はロレント市に到着いたします。着陸の際多少揺れますので、お早めに座席にお戻りください。あ、ほらエステル、さっさと座りなさい。立ってたら危ないわよ。うん、そうね。本日は飛行専攻者をご利用いただき誠にありがとうございました。ロレントでお降りになるお客様はお忘れ物がないかご確認。これはなんだこれは。どうしてこんな低い高度で雲の中に入ったりするんだ。いえ、これは雲というよりも。管制塔より連絡がありました。どうやらロレント市一帯に突然濃霧が発生したそうです。なんだと。なんなのこれ。雲の中にでも入ったのかな。そうかもしれないけど、その割には高度が低いわね。飛行船の着陸時にはこういうことがよくあるのか。いや、珍しいと思うぜ。少なくとも俺には経験がねえ。私もです。皆様どうぞ落ち着いてください。管制塔からの連絡でロレント市一帯に濃い霧が発生していることが判明しました。現在着陸時の視界確保のため夜間のサーチライトの準備を発着場の方で行っております。今しばらくお待ちください。霧って、確かにロレントにも霧が出るけど、せいぜいもやくらいだったよね。ええ、こんな濃いのは記憶にないわ。嫌な予感がするわね。霧が晴れるまで出航を見合わせるそうですね。うん、ここは一旦降りてギルドに行った方がいいわね。そうだな。どうして。地元のお前さんたちがいぶかしがるような異常な濃霧、結社が絡んでいる可能性もあるだろう。残る地方はボースとロレント、そして次はボースではなくロレントだったということかな。